あ、いいっすね。うわ、ほんとだ。うわ、効く。耳の顔出てますね。呼吸の仕方忘れました。どういう絵ですか、これ。こんにちは、今日はですね、スペシャルゲストが来てくれました。プロタンさんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。こういう感じで来るんですね。お願いします。はい、いや、めちゃめちゃ光栄です。まさか、いや、やっとコラボできた。いやもう、はい、いつもね、僕 YouTube 見させてもらってて、たまたま会食で一緒になって。そうなんですよ、2年前でお寿司屋さんで、そうっすよね、共通の知人で、はい、うわタケルさんだと思って、いや、と思ってちょこっとだけ話して、うわ、気さくな人だなと思って、今回ちょっと僕からね送ったら本当に受け入れてくれたんで。いやいや、もちろんです、もちろん。いや、やっとコラボできた。トレーニングとかもすごいじゃないですか。僕もやっぱ体トレーニングする職業なんで、はい、いろいろこう学ぶこともあるし、いろいろ聞きたいこともいろいろあって、あ、本当ですか。僕も、あ、本当ですか。僕もめちゃめちゃ、いや、でも国の英雄じゃないですか。いやマジで。ありがとうございます。いや、英雄、もう伝説じゃないですか、もう。いやいやいや、まだまだです。いや、もう伝説っすよ。もう伝説になってるんで、あとはもう。ありがとうございます。はい。はい、ご自分のペースで。はい、ちょっと頑張ります。はい、もう今日いるだけで幸せですから、ね。いや、本当に。ありがとうございます。マジ、夢だったんですよ。格闘技超好きで。あ、そうなんですね。もう小1ぐらいからずっと見てて、ダイナマイトとかプライドとか、そういう世代だったんで。それでいつかコラボできるかなと。わー、嬉しいです。こういうタイミングでできて。やらないですか、格闘技は。ブレイキングダウン今入ってるじゃないですか。はいはいはい、一番ゼロ大会出たんですよ。あ、そうなんですね。はい、えー、で、めちゃめちゃ良かったんです。楽しくなっちゃったんですけど、ハマりすぎて、練習中に眼下底骨折したんですよ。それで痛み怖くなっちゃって、はい、いや、これ無理だと思って、一気に恐怖で。だからやばいですよね。あ、じゃあ別にやったことは全然あるってことですか。そうなんですよ。あ、すごい。じゃあちょっと今日は、はい、スパーリングもやろうかなと思ってマジですか。いやいや、光栄っす。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、お願いします。格闘技の筋肉はつけてるんですけど、はい、あの筋トレを一切やってないんですよ。え、じゃあパンチとキックでついてるって感じなんですか。はい、それでつけた筋肉しかついてなくて。え、やっぱあのボディメイクしてる人ってすごい形綺麗じゃないですか。はい、まあまあまあ、確かに。なんか ああいうボディライン作れるトレーニングをちょっと聞きたいなと思いまして。いや、ちょっと変につけて動き悪くなったら嫌だなと思うんで、現役中はちょっとその方法だけ、はい、教わっていて。なるほど。引退した後にちょっとがっつりつけようかなっていう。マサトさんパターン。マサトさんパターン。マサトさんパターン。イケオジになると思う。あ、そうそうそう。格闘技で胸の筋肉あんま必要ないって言われてるでしょ。まあ、そうですよね、はい、背中とかいいんじゃないですか。じゃ あそうなんです。背中で打つって言わないですか。そうです。だから背中は結構ある方だと思うんですよ。はい、胸がなくて、あ、ここをでかくする、ここかのと、はい、ここ欲しいんですよ、僧帽筋。あ、僧帽筋ですか。ここがなくて、はいはい、そこをつけるトレーニング。自重でですよね。自重でなんかあれば、はい、ちょっと身を見まねっていうか、はい、やってみたい。ちょっとお願いします。はい、お願いします。すげえ綺麗な体してる。本当ですか。やっぱ胸筋少ないですよね。背中、ここが、ここがすごいっすね。発達してパンチが全部ここみたいなんですよ。だってここボコってなんか変な荷物背負ってるみたいになってないですか。そうですよ。やば。あ、ちょっとやっぱり筋トレしてる人と違いますね。あ、やっぱ違うんですね。コーラー背負ってるみたいな感じな。ああ、なんかよく言われるですね。ここが欲しくて、このここと胸が、はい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 、全然いけますよ。お願いします。はい、コロナ禍でやってたやつがあるんですよ。僕も胸めちゃめちゃつきにくいんですよ。体体質あるんですよね。背中つきやすい人は胸があんまつきづらいというか、あ、そう、で胸でかい人は背中が薄いみたいな。あ、そう、結構あるんですよ。僕胸弱いんで、よくやったのがこの胸の上部、はい、ここ狙ってこうやるじゃないですか。で、ちょっと手を下めにして肩っていうより胸の上部狙って、で、ちょっと肘を軽く締めながら
胸の上部。ほんとピンポイントに狙ってやるんですね。はい、うん、よし、これやばいし、確かに効きそう、はい、でかいっすね。いや、すいません、武井さんも脱いでるんで僕も脱いでいいですかね。勝手ながら、ぜひお願いします。うわー、どうっすかね、すごい、はい、でかっ。いやいや、でかくないっすよ、しぼんじゃってて。腕の太さ。どうっすか、なんなんすかこの裏側。まあ裏側これ三頭筋でなんかついてますもん、ここに、はい、やば、はい、こんなつくもんなんですね。全然つきますよ、腕も細いんですよね。たけるさんそれぐらいかっこいいですよ。いや、欲しいなそれ。やったことないですよ、この坂道で。はい、戦い、あ、そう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 。で、ちょっと本当に胸の上部狙いで、肩っていうより、あ、そうですね、綺麗な足してる。え、綺麗すぎないですか足。うわ、これ確かに。ちょっと待って、足綺麗すぎない、そこですか。はい、今上半身やってるけど体綺麗すぎないですか。モデルの女性かと思ったいきなり。え、ここめっちゃくるっすね。あ、本当ですか、はい、ここ上部狙いで、はい、はい、こう開いちゃうと肩入っちゃうんで、はい、こう落としてこう上げるみたいな。なるほどなるほどなるほど、はい、多い回数できないぐらいきついですね。それがポイントで。あ、そうなんですか。やっぱ自重って30回とか50回とかできちゃうじゃないですか、はいはいはい、ゆっくりやって10回以内で。あ、そうすると自重でも筋肥大起こすんで。あ、そういうことなんですね。だからパンチとかってもう何百回何千回出てるじゃないですか。だからもうエクササイズっていうか有酸素運動みたいになっちゃって、あ、筋肥大あんま起きないんですよね。あ、なるほど、はい、だから腕あんま太くなんないですね。あ、そうそうそうです。めちゃくちゃ打ってんのになんでなんだろうと思ったんですけど、はい、もうどんどん脂肪燃焼して、有酸素運動なんで、ゆっくりゆっくり。あ、いいっすね。あ、好き、好き、待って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 、俺そっちに目がいっちゃうんですけど、見るところです。え、男でこんな綺麗な。ちょっと見るとこないっす、大丈夫。ちょっとそんなになってます。やばいですって、その足。しなかすぎないですか。いや、足も細いんですよね。いや、びっくりするんですけど。いや、教えたいんですけど、上がった瞬間にそっちに目がいっちゃった。次は、台があった方がいいんですけど、これ腕立てなんですけど、僕のやり方で、やっぱこの、こういう、ベンチプレスとかあるじゃないですか、はい、胸弱い人はこれやってもあんまりでかく見えないんですよ、だから胸の上部と下部、はい、ここをくっきりさせたらなんかでかく立体感みたいな感じになって映える体になるんですよ、はいはいはい、だから今度は胸の下部狙いで手をこう下に置いて、でこの、ここら辺ですよね、ここら辺です、はいはい、ここ狙ってこう、初めて見る腕立て、はい、これをまず引きます。全然違うね、これが下の、はい、下ですね、こう、はい、いや、初めて見る腕立て、こんな動きですね。ちょっと脇締める感じですか、はい、あ、これむずっ、あ、脇締めなくていいですね、あ、はい、脇締めじゃちゃんと入っちゃって、あ、伸ばしきっちゃっていいですよ、そうそうです。で、状態が上ってよりこっち側に来るような感じです、こう、こう上げる、あ、なるほど、はい、うわ、ほんとだ、うわ、効く、下部きますよ、こう、うわ、これやったことない、これいいっす、はい、もっとゆっくりやった方がいいですね。うわー、これ効く、うわー、うわ、いい、はあ、効きますね、これ、いいっすか、めっちゃいいです。すごい、腕立てもいろんなやり方あるんですね、はい、いろんな腕立てあるんですけど、僕の中ではこの下部のやつと上部のやつが一番いいかなっていう、はい、ああ、なるほど、はい、これで結構綺麗に胸が、いや、絶対なりますよ、だって上部とここついたらその立体感的になるんで、そういうことですよね、はい、こことここで、おお、めっちゃ勉強になりますね。はい。
男の憧れってやっぱ逆三角の体じゃないですか、はい、あれに手っ取り早くなるトレーニングとかあります？手っ取り早く、まあ、肩か肩のこの張り出しか、はい、この大円筋、はいはいはい、まあ、一人でやるってなったらやっぱ懸垂でこの大円筋狙いですかね。あ、なるほどなるほど、はい、ここはやっぱ広くなれば、はいはいはい、こう底辺がでかくなるんで、そしたらウエストも細く見えて、あ、そういうことですね、はい、じゃあ懸垂やってみますか。あ、ちょっとちょっと格闘家の懸垂どんなもんか逆に見たいです。この背中の上部やば、あ、めちゃめちゃいいですね。もうこういう感じです、ね、あ、めちゃめちゃ ここ効かせてます。あ、ちょっとあんま意識してないですか？背中狙ってやってばいいですね。え、ここ意識してないですか？あんましてないですね。あ、ここを意識した方がいいですよね。あー、なるほど、はい、まあ、なんでもうちょっと幅広めですかね、軽く気持ちいい、はい、あ、そうそうそうです。で、うわ、ほんときせえ、なんだろう、ま、真上に上がって感じですかね、こう、こっち真上に、垂直に、はい、はい、で、ここそうわ、ちょっときせ広げるだけでめちゃくちゃきせですね、はい、じゃあ、やっていいですか？お願いします。ちょっと、英雄が脱いだんで、僕もお願いします。でかい、いやいや、逆三角すぎませんちょっともう逆三角すぎますかね、ここ狙って、うわ、はい、すごい、で、ちょっと広めにとって、まず固めるのが大事なんですよ。いきなり始めちゃうとどこ効かせるか分からないんで、うん、まあ、さっきの大円筋をこう分かります、ちょっとグッと、はいはいはい、乗せた状態でこのまま行って、あ、そうですか、はい、はい、こう絞るみたいな、すごっ、鬼の顔出てますね、バキです、はい、バキ、そうするとここがでかいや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 、すごっ、これ形全然違いますもん。そうですか、そうするとここが、うわ、ここが出るんですよね、すごっ、そうです、ここやっぱでかくなるとウエストほどく見えるんで、確かに、いや、形がやっぱ全然違うし、ね、であと肩のここ張り出しが良くなれば、そうですね、腕も、はい、どういう絵ですか？やべえ、2人でポージングするっていう、やばいな、東京ドーム立ってる気分やば、じゃあ2人脱いだところで、はい、最後じゃあちょっと軽くスパリングを、いいんすか、お願いします。え、いいんすか、マジでせっかくなんでお願いします。うわやべえ、嬉しいマジで嬉しい。え、なんすか、いきなり、いきなり、じゃあちょっと待ってくださいだけど、ちょっと待ってください、いやいや、あの、僕が軽く軽く、はい、お願いします。え、どれぐらいやればいいですか？あ、全然全然、普通に、
ありがとうございます。やばい。ちょっと待って。パンチ重たい。ちょっと待って。やばすぎですって。一発も見えなかった。いやでもやっぱ経験者なだけあって当て感もあるし、一発が重いですね。筋肉って大事だなと思うし。いや、やばい。だって1割ぐらいですよね。あ、1割も出したいから。いや、ほら3人ぐらいに見えますもん。いや、全部残像しか見えない。本当ですか。いや全然うまい、うまいっていうか、もうできてますね、勝手に。いや試合出てるだけあるし、やばい、パワーめっちゃやっぱあるっすね、うん、で、最後笑ってくれたんですよ。うわっと思う。全然試合の笑いと違いますからね。いやでも思ったよりすごいパワーあると思って、ちょっと笑っちゃいました。あ、そっちか。いや楽しくなりました。楽しくなりちゃんと格闘技ができてたんで、めちゃめちゃ声やば。いや、マジで声でした。いや、お上手です。いや、すげえ、向き合っちゃったな。パンプしてますね、めちゃめちゃパンプしてます。すごい。いや、でも息できなかったですもん、最後。ですか。呼吸の仕方忘れました、ね、で、休憩しようかなと思ったらもう連絡。これ、心折れますね、これ。そうですね。いや、でもセンスあると思う。マジですか。また継続してやってほしいですね。はい、引退したら。引退したら逆に。お互い引退したら。今日本当ありがとうございました。ありがとうございます。お互いよろしくお願いします。パワー。